朝かの昼、これは朝ごはん食べた後にちょっと食べて残りを堪能してます。通知で起きたの、すごっ。海苔をパリパリしてるの、かわいい。思わないですね。今日どっちアイス買うんで、即興でアイスの CM やってください。夏と言ったらやっぱりこれ、やっぱこれに限るわ。バニラも中ジャンボバニラです。でもホワイトチョコ入ってます。うまし。お昼ご飯じゃないです、朝ごはんのデザートみたいな。今日は今お母さんが出かけていて、お父さんはお仕事なので、それをウイローのシェムフル、チョコバニラチョコバニラ思い浮かばないよそんなすぐに。朝ごはんは10時に食べました。床に散らばってることもね、ないこともないです。遅ってめっちゃ起きたの、10時だもん。早起きできないんで。はい、中坂家独占中です。なんかみんながショールームのネタを考えてツイートしてくれてて、朝起きたら感動しました。ありがとうございます。目自由人です。下が危ない。考
考えたのでツイートしておきます。ハッシュタグブーに届けてくれると嬉しい。やばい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 。いや今更かん。凍らせたバナナ？いいじゃん。バナナって皮むいてから凍らせないと剥きづらくない？やばい、後ろやばい。食べ方下手です、めっちゃ。はい、美味しかったです。はい、ということで喋るんですけど、みんなおはよう。こぼしてないです。今日は朝から乳酸菌飲料を飲みました。ではベタベタしてないです。カルピスじゃないやつです。カルピスじゃなくてグリーンだからのなんか乳酸菌みたいなやつを飲んだんですけど、美味しかったです。プロレス始まる。いってらっしゃい。食べ方うまいじゃん。本当？ありがとうございます。優しい優しい。やばいんですよね。鼻めちゃかゆい今日。それで飲みながらお母さんが作ってくれたトーストを食べ、今に至ります。今日は洗濯物も干しましたし、あとは何もしてないや。一瞬終わったらプレゼント送ってくれる。わー、ありがとうございます。扇風機組み立てました。長崎さんのめっちゃ朗報です。朗報皆さん。あ、洗濯物干すの思い出した。長崎一回ね干し忘れてね、めっちゃ怒られたことあります。
アメグロのコメントまだ読んでないので後で読みますね。書いてくれてありがとうございます。長坂はいつも次の日のなんか書く前新しくアメブロ書く前にいつも読むので結構遅いんですよ。ごめんなさい。朗報なんですけど、なんとこの部屋にあのエアコンがつくらしいです。マジ朗報なんだよこれ。洗濯機忘れたらもう一度回す。そうですよね。欲しい忘れるとなんて怒られるの。なんで言われたこともできないのって言われます。イエーイ。これでね今年の夏は快適に過ごせそうです。皆さん中坂さんはこの部屋でショールームを始めて約何年だろう、結構経つんですけど、あの一度もこの部屋で冷房をつけて配信をしたことがないんですよね。なんでかっていうと、もうこのお家もね古いので、古いって言ってもそんな古くもないんですけど、まあそういうことです。朗報を聞きながらエアコンを掃除してます。えらい。洗濯物はシワを伸ばして干してないかったんですけど、昔まで、あのめちゃめちゃ怒られたので、ね、の伸ばせみたいな。中ちゃんとお家どっちがお年寄り？あ、中坂は生まれてから一度も引っ越したことないです。メーカーとかはなんかこの後のお父さんとお母さんが会議をするらしいので目は知らないんですけど、まあ別に、はい、築何年とかは知らないんですけど、美は生まれてから一度も引っ越したことはないです。30年も持ったの、すごい。引っ越したことないです。今夜は夜配信しますよ。もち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 。T シャツは裏向きに干すといいらしいよ。そうなんだ、それは初めて聞きました。掃除してくれるエアコンがいいですね、自分で。いや私はあのこうさ洗濯バサミにこうさちっちゃいものを挟んでるんですよ。靴下とかなんていうタオルとかをこう洗濯バサミでこう挟んで干すじゃないですか。わかんないみんなが、わかんない、みんながそうかわかんないけど、中坂はそうやって干すんですけど、もうそれがめっちゃ下手くそなの私。もうめっちゃ下手くそで、あのいつもめっちゃバランス悪くて、あのポコポコって感じなので、頑張ってバランスよく干せるようにね去年勉強したので、お母さんに教えてもらって頑張りたいと思います。下手とはなんかこうあるじゃん、こうなったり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 するみたいな、その重さとかの加減がめちゃ下手なんですよ。あれに下手とかあるの、めっちゃ言われますよ、下手だねって。そうバランスが悪いんですよね。手伝い、偉いね偉いね、ありがとうございます。パパサカと、え、パパサカは毎朝干してるのでパパサカの方がうまいと思います。中ちゃんらしいですか。はい、みはバランス力がないのでそう難しいです。頑張って干せるようにしたいと思います。あと55日で1年、8月末だっけ、みゆが始めたのは9月3日なんですよね。まさかさんとは経験値が違うから。そうなんですよ。
体格に干していく。なかなかもうこの前それをやってみたんですけど、いやーめんどいめんどい、もう取ったものから身を干していっちゃうので。すごい記憶力、いや覚えてるよ、だって私は2日に帰ってきて3日に始めたんだもん。ポポ坂さん尊敬します。ポポ坂さん尊敬されてますよ。おじさか様、おじさか、中坂にはおじさかはいないですね。うーん、中坂にはおじさかはいない。パパ坂さん意外と器用そう。パパ坂さんは数学わかんないからタンジェントを知らないです。おじさかは、おじいさんはいます、おじいちゃんはいます。でもおじさんは、おじさんに坂さんはいないです。なんていうの、まあさ、お母さんの方はとお父さんの方の名字はさ違うわけじゃん最初は。だからお父さんの名字が坂なんですけど、お父さんの名字坂さんはのおじさんはいないです。だからあの坂さんじゃないおじさんはいます。あ、うん、いないです。数学と器用は関係ないです。でもお父さんは数学は分からない、でも勉強できない、社会しかできない。サインコサインタンジェント普段使わないのよ。どこがサインでどこがで分かんないの。見えばサインを求めなさいとか、分かんねーってなってます。昨日やりましたちゃんと。パパ坂さんは長男です。ママおじさん、そうです、ママの方におじさんは2人います。はい、でもママに、ママはお母さんは3姉妹なので、だからそのお姉ちゃんと妹の旦那さんがおじさんです。だからあの坂に当たる人はちょっと1人もいないというね。普段の生活でどう使うのか、からここから今私が立っている場所があります、電柱があそこにあります、ここの何メートルだからここの急斜面は何センチみたいなのを多分求めるんだと思います。いやみんなわかんないよね。物理で使うの、え、なんかさ、すごい私的に気になるんですけど、なんで理科で数学出てくるんですか。エアコン入ったら今度温度戦争が始まる。でもなんかそんなことないですよ、うちは結構だから、そもそも中坂さん夏休みしか使わないのエアコンもね。だからミエが家にいる時しか、ミエが家で一人でいる時しかエアコンってついてないのね。帰ってくる前に消しちゃうから。だから温度の主導権は中坂が握ってます。三角比は簡単ですよ。なんかさ、なんだっけ、何度に対してみたいな、サインコサインタンジェントが何度に対して何分の何みたいなのがちょっと目はよくわかんない。エアコン独占阻止、そうエアコンは独占してます。あ、29度、それは結構さ暑くない。目はまず家に帰ってきた瞬間は18度とかで、寒くなってきたら28度くらいにします。文系なので銀行口座以外にやめてください、ちょっと生々しいじゃないですか。
寝てたんですが、おはようございます。はい、18度にします。まず帰ってきて暑いみたいな、暑いから18度みたいな。でもガンガンに1回冷やすので、そっから28度くらいまで上げて涼しさを保ちます。風邪ひきそう。怒られないです。だからお母さんがいるときにエアコンつけないかな。基本的にはまあそうです、26度くらいかな。なかちゃんは寒がりです。暑がりでもあるけど、中坂さんは最近電気をつけっぱなしでいろんなところに行ってしまうので、めちゃめちゃ怒られるんですけど、皆さんも気をつけてくださいね。はい、でも最近中坂が偉いことは、お父さんはよくリビングで寝落ちしちゃうから、リビングでそのままバイバイって言って電気で消してあげるんですよ。でもみえは洗面所とか玄関とかの電気をつけっぱなしにしちゃうので、そのまま布団の中に入ってついてるっていう絶望感に一回入ってから消しに行きます。何にせよエアコンつくのはファンも嬉しいです。エアコンがついたら暖房もつけるようになる。暖房はねつけないんですけど、うち優しい娘やろ。赤ちゃん心の中で許して雪回避。そうですね、まあ、基本的にお父さんがこっちに来るまで、中坂がお父さんの布団あたりでゲームをしていたりブログを書いていることがすごい多いので、気温、外の気温との差は小さい方がいい。いやそうなんですよね、家出た瞬間っていうか、基本的にリビングのこう扉開けた瞬間のわーっとする暑いのが、はあ、もうどこにも行きたくないみたいな。パパ坂はゲームは、まあ、する時、パパ坂はめちゃめちゃゲームはハマると超やり込みます。ね、お父さんは、でもお父さんは今大富豪とこうやって遊ぶやつしか基本やってないけど、ちょっと昔までは何やってたかな、 DS とかもやってたし、ドラクエとかね。今はもうないんですけど、PS なんちゃらもやってましたね。奥さんが近くで配信聞いてて電気つけっぱなしってあんたと一緒じゃんって言われたの。すごい。どんまい消しましょう。ポケゴーやってて、ポケゴーなんですけど、パパ坂さんは結構ね頑張ってるらしいです。課金はしてないです。無課金で、無課金です。なんかね、帰ったらって言ったの、名前今月だけ帰ってよパパ坂にって言ったけど、嫌だって言われました。携帯ゲーム機やらなくなった。でもゲーム機は持ってないし、スイッチも買おうって思ってたけどやめました。でもパパ坂は21時半はご飯を作ってる可能性が大なので、あんまやってないんですけど、夜中とかめっちゃやってます。12時過ぎてからとか超やってます。
じゃあワイが名前パパサカにするあ、まさかの偽物。もうスイッチを買うならライトのブルーが欲しいんで、まあ買う機会ほぼないと思うんですけど、いやパソコンも欲しいんですけどカメラも欲しいの。でお母さんにそれを言ったんですね。そしたらなんか目標を決めてここまで例えば自分が頑張ったら買うとかにしたらって言われて、なるほど。でもね、その無理です多分。夜中のプレイヤーほとんどパパサカだと思うようにする。そうしてください。そう物欲はすごいんですけど結局買わないのが長坂なんで、いやパソコンはめっちゃ欲しいの。成績上がったら買ってもらえる。いや長坂はどんだけ成績が良くても買ってもらったことはないです。テストでいい点取っても買ってもらったことはないです。アメブロ最後まで毎日更新したら買うとかはそれはあり、それはありですね。大富豪パパサカさんかもって特徴はあるのかな。長坂推しで一応やってますよ。これでパパサカさんの推しメン中ちゃんじゃなかったら草なんだけど、いやこれがすみません、すごいことにですね、あのファンの方が中ちゃんの誕生日カードが覚醒したよみたいなツイートを見たんですけど、パパサカさんはそれよりも前に覚醒してて、いやガチ勢かよって思ったよ。仕事始まる、頑張ってね。パソコンは欲しいんだけど、もう機能的に欲しいものは、いやなんか迷ってん、どこを捨てるべきか。中ちゃんはノーマルカードだけだ覚醒。はいと。マジで、はい、なんかもう7月のもう1日2日あたりで覚醒したよみたいな報告をいただきまして、すごいですねみたいな、やりすぎやろって突っ込んじゃったよね。2年前の今日アイ株が終了したんだけど、あみゆちゃんもやってました。アイ株やってた、やってた、懐かしいですね。でもやり方が株とか知らなかったから、その、ね、いい何がいいのかみたいな分かんなかったから、やってなんかあまり理解はしなかったけど、これいいねとかやってましたよ。はい、メンバーを見るよみたいな。パパサカさんは、パパサカさんはウルトラレア以外は多分覚醒してます。おとげもやってましたね、ミュウも。もしパパサカさんが違う人を推しメンにしてたら怒る？いや別に怒らないですよ、ご自由にどうぞ。中学生でかぶり会してたら草。でもなんか中3で習いますよ、公民で。最近は応募券で応募してるところ見ないです。
弁当中の赤ちゃんに全然遭遇できなくて、オイラ自身も覚醒しながら、ちょっと7月できてないので今日こそはやりたいと思います。今日こそは6分刻みで。パジャマじゃないです。久しぶりにこのレッスン着来たよ。いや、音ゲーもめっちゃやってたけど、あの始めたのがなんかサービス終了の1ヶ月前とかばっかで、なんか2回くらいあったじゃないですか。 SKE があった頃と、 SKE があった頃はめちゃくジャンヌダルクばっかやってた。下はね膝小僧です。あ、出てこない、出た。ちょっと初見です。はじめまして、 SK48 9期生チーム S の中ちゃんこと中坂美です。16歳です。高校1年生です。膝小僧かわいいね、ありがとうございます。なんかおしゆきさんのチャンネルがゲームチャンネルになったじゃないですか。中坂さんはゲームを全くやらない人間なので、もう全然わからないんですけど、なんか新しいゲームを知れて楽しいですね。大富豪以外の48グループゲームはあの入ってるんですけど、やれてないみたいな。まず麻雀はできない、七並べくらいしかできないから、あのドボンも全然やり方分かってないので。難しいです。だからもう容量がないの、携帯の。こんちゃ北海道な、羨ましい。ウニ食べてきてね、ウニ。ウニ食べたい、ウニウニ。膝小僧の名前、膝小僧の名前は膝小僧です。一番長くやったゲームは豚飼うやつ。いや、豚飼うやつは割とねすぐね諦めた気がする。一番長くやったゲーム、ここ最近で割とハマってたなって思うのは荒野行動です。もう今はやれてなくて、今マジでハマってるのはゲームかって言われたらちょっと危ういんですけど、あのマジでジグソーパズルにハマってて、私一生パズル解いてるんですよ。なかちゃんはこの前ウニの美味しさに気づきました。なぜダウンロードしたのか。それな、ポケモン GO もちょっと今やれてないな、開いてないな。ゲームをすぐ飽きちゃうので、あ、でもね音ゲームやってましたね、ちょい前まで。何ピース、いや、なんかあれです、ジグソーパズルのピース、あのゲームなんで、ゲームっていうかアプリなんで、何ピースとかあんま考えたことないんですけど、でもこの前は一つのパズル完成させるのに55分かかりました。ホエランドはサーカス小屋の上にずっといます。そこでね、人とか言っちゃあれなんですけど、やってたら見つかっていつもやられちゃうよね。ウニ、イクラ、中トロが三強、夜はこぼれるイクラ丼にします。うわー、羨ましい。おこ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 。長坂さんの流行りはだいたい3週間くらいの感覚。それな。いや、1年前どころじゃない、もう1年半とか前です。多分コロナになる前にやってたから。じゃあ100ピースくらいじゃねえかな。マジでもう一生言ってるの、やばい。鮭とイクラの親子丼を食べたいの。でもサーモン食べれないから、ウニ食べたい、ウニウニウニ食べたい。いや、イクラも食べたい。めっちゃビジネスから納豆飲むの。今日1年ぶりに帰ってくるらしいです。
ブルブルブルドッグ写真部に届きます。え、待ってます。おはまるおはようございます。1ピース足りないはちょっとやばい、うん、それはちょっとうんって私もブチ切れちゃうね。函館の朝一で食べたウニ丼美味しかったな。え、めっちゃ美味しそう。カミフレメンバーはサーモン好きが多いらしい。そうなの？中坂はちょっとサーモン食べられないのでふん。今飛行機だけど人生初？成田空港が？美はセントレアには行ったことあるけど飛行機には乗ったことないです。ブルドッグって何？流行ってるの？流行ってないです。これから流行る言葉だと思ってるのでぜひ使ってください。例えば友達が一発芸やった時にいやそれ寒いんだけどマジブルブルブルドッグだわみたいなテンションで言ってください。エビフライ納豆は、ね、やらないです。エビフライ売ってないから。そう、時代の先に私は行くので。さらに冷めるわ。だからその人の滑った空気を救ってあげるんです。ブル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 ドッグワンワン。そうです。だからトーク会とかでメンバーがメンバーに面白いことあったよって言ってメンバーがちょっと滑ったなっていう空気を醸し出していたらすかさずそこでブルブルブルドッグって言ってあげてください。あなたが滑ります。ジョイマンカン777777って。もうちょっと300円でした。安いな。プリクラ20年くらい撮ってない。中坂もめっちゃ久しぶりにこの前撮りに行ったから。みんなオラって話しかけてこないとかそういうわけでも多分ないんですけど、まあ、すごい陰キャなので学校では、まあ、みんながお友達です。ニーコニーコー。中坂には遊び相手がたくさんいるからで、ね、最近中坂さんはメソらしのプリを学んだんですけど、でもどこまでそらせばいいか分かんなくて見てみたらもうめっちゃすごかった。こんなんでどこ向いてんねんみたいなこんにちはこんにちは。男一人女三人でプリに行った中二が人生のピークでした。めっちゃモテモテ、超モテモテやん。最後にプリ撮ったの中坂生まれる前か。ピエンピエン。今度ぜひお友達と撮りに行ってみてください。屋上遊園地でみんなねこうメリーゴーランド乗れるから多分それでもプリクラも撮れます。撮れます。境にあります。オアシス21に。あでもあそこダメか。でも今ねゲームセンターくらいじゃないと多分男の方だけでプリクラ撮れないんですよ。そうね、厳しいよな。でもゲームセンターももしかしたら撮れないんですよね。今男の方だけで撮れるプリクラ屋さんがめちゃめちゃ少ないの。だからね栄とかは無理かもしんない。てかゲームセンターとかの一角とかじゃないとゲーセンも無理？じゃあ無理かな。新井さん勝利。
そう、男の子だけで撮れないので大変ですね。そうですね、男性禁止っていうか、その男の人一人とか男の人だけっていうのが多分ダメなんですよ。ちょっとね、なんでかわかんないんですけど、厳しい世界なのでじゃあみんなちょっと加工アプリとかで頑張ってください。勇気があればという話で結構書いてあります。その場所にも多分よるんですけど、栄とかのプリ専門店は看板が置いてあるんですね。そこに多分男の方のみでの、ご来店はご遠慮させていただいておりますみたいな感じなので、ちょっと厳しいんですけど、みんながプリクラを撮るか撮らないかはさておいて、だからラウンドワンとか行ったら多分撮れます。ラウンドワンとか行ったら多分撮れます。栄にプリクラ専門店でも結構今いろんなところあります。名古屋、名駅にもあるし、酔っ払っていろいろ怖いそうだが、そんなことありますか。怖い怖い。みんなも栄の真ん中で吸気エンジンしてください。証明写真のやつ、プリクラにも証明写真モードあるんですよ。すごくない？撮ったことないんですけど、めいっ子に昼ごはん作ってらっしゃい。プリクラ専門店は知らなかった。もういろんなプリキがあって、はいはい、漏れるみたいな。プリクラより通称お願いします。通称撮りたいってことは、なぐちゃん一人はいけるってこと？一人いけます。でも多分全部が全部ダメってわけではないと思うんですけどね。プリクラって何年前からあるんだろう。一人で撮ってもバメやな。一人で撮る勇気、一人プリクラの勇気ください。ゲーセンとかならいけるけど、多分ほらーみたいな、そんな世界なのか。勉強になりました。まあ撮れるところを探しときますねどうしても撮らせたい模様。メンバーと一緒に撮る、メンバーとは全然見え取りに行かないかもしれない。逆にももとかとはめっちゃ撮りまくってたんですけど、逆にももくらいしか撮ってないかも。あと冬ちゃんとかともあります。池田ともある。でも本当に撮らないです、メンバーとは。なかなか基本的にメイクをしてるかしてないかで決まるんです。今日メイクしてないからやめようみたいな、メンバーはね。友達はすっぴんでもバリバリ撮るので、川島はね一緒に撮りに行ったことないかもしれない。何気に二人はない。ふさんとふさん笑顔で撮ってほしい。いやね、遊びにねまず行けてなくても忙しいから今で、池田はでも池田と最後に撮ったのも1年前とかですから、メンバーと最後に撮ったのは1年前。キャさんは二人では撮ったことないかも。
いやピヨスさんは多分2人では絶対にお出かけはしてくれないと思います。加工はね、あんまもうそのまま撮ったまま、中坂は落書きとかもあんましたくないタイプなのでって感じです。てかもしおじさんが一人でプリカ撮ってたら、中坂は別に微笑ましい光景だなと思うんですけど、引いちゃう方もいるかもしれないですね。倉島さんとも撮ったことないですね。中ちゃんとツーショット写メ会に行きたい。また AKB48 さんみたいなのにねしたいですね。イさん北海道に梅雨がないことを知らなかった。北海道はね寒帯霊体寒帯霊体か霊体だから、温帯は四季があるけど霊体はねないから、ないこともないんですけど、基本寒いから。スキーもアルバム出してほしい。写メ撮りたい、写メ撮りたい。ワイも知らなかった。多分そういうことじゃない？なんかさ、温帯はめっちゃ四季がはっきりしてるじゃないですか、に対して北海道は冷帯なので、まあ多分四季はあるんですけど梅雨って呼ばれる時期がないのかもしれないですね。だってみんなコメントに書いてくれてます。日本は亜熱帯ね、ちょっと暑いってこと。まあ確かに確かに。トーク会のツーショットで顔の下半分が切れてたのでリベンジしたい。リベンジリベンジ。お昼は何時まで？まだ親帰ってきてないからゆっくりゆっくり。道南の一部を除いてほぼ全域が亜寒帯気候の北海道らしいです。冬が異常に長いんですか。でも日本でもさ、割と岐阜とか長野はさ冬が長いイメージなんですけど、私的にね。なんか私ゴールデンウィークに岐阜に行ったことがあるんですけど、めっちゃもう山の中ね、まだ雪とか残ってた気がするの。今ノーメイク、ノーメイクだよ。北海道でも札幌と道東ではだいぶ気候が違うよ。そんな一日でそんな気温差があるんですね。アーカイブ対策かな。エアコンの掃除終わった、お疲れ様。こちら27度です。冷房下の部屋。私のお家は何度だろう。ゆきさん勝ちました。私の息子はなんだっけ、読めないこともなさそう。すごい、中坂天才じゃん。暑いです、広島。こちら快適です、北海道民。もんだけど祝福祝福ありがとう。鼻が、はい、それ読めないですね。なんて読むんですか。
先週引っ越しマンションだ。オシャンティミルクティーキャノンティー地名や名前みたいな固有名詞は読めないもの多いよね。読めないです、バカです。チリは得意だよね。ちょっと微妙です、最近。こんにちは、こんにちは。おしゃ、おしゃまんぺって読むの。むずむずい。ご飯食べてないよ。でもお腹空いてない。数学とか漢字とか難しくてちっともボケれない。ボケていいんだよ。ゴールデンカムイって漫画読んだ。漫画もね読んだことないので、ぜひおすすめの漫画教えてください。見慣らせないのでカッて口で鳴らします。チカさんはちゃんとこう鳴りますよ。チカさんはこう踊って最後にってやります。ちなみに愛知のある一部の地域に多い名字わかんないです。ジュゴン。頭おかしい人みたい。あれ、近いじゃん。そうなんですか。じゃあそうかもしれない。イリューチージマさんなんて初めて聞いた名前でした。確かに織田さん、徳川さん、家康さんですか。いや、将軍様よりあの能とか芸とかの人が好きです。サイヤは最初の差がありそうですね。ジゴンじゃなかった。いや、ジゴンありそうだったくない。ゆきちゃん初勝利。みたらいさん、あ、でもそれは聞いたことある。島さやか、なんか新幹線とか電車の名前にありそう。取引先に東さんと東さんが、それはややこしすぎる。自魔寮は読みやすそう。ジマリオさんかジマサヤカさんかみたいな感じで、あのそれがすごい思い出です。そう、なんかミュウとモモとマコちゃんから撮影が始まるみたいな感じだった。年齢順で、でもね4つ席があったの、こう座れるヘアメイクができるね。でまあミュウとモモとマコちゃんがいる中、なんかなぜかサヤだったんですよ、そこが。だからでサヤはなんでサーヤが横にいるんだろう、すごい気になってて、一応自己紹介をしてたので私たちは始まる前に。はい、懐かしい懐かしい。
僕の、確かに確かに、こんにちはこんにちは、いえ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 、同級生に一言っていう名字が、すごい。青海さんも珍しい、確かに。結構みんながさ、名前系はさ、ちょっと読みづらいのであれなんですけど、待って、お母さん帰ってきてる？もしかして。帰ってきてて、配信もし見てたら、あの LINE してください。自分の名前は一度も一回で読まれたことない。確かに難しい名前の方。でも中坂さんもよく名前間違えられますよ。みゆうとか、みゆうのまずゆの字が違うことすごい多いですね。まあ、出てこないんであれなんですけど。引っ掛けではなかったんですね。上に聞いたところ、私の本当の名前をつける前には、あ、まだ帰ってきてないって。ご飯は、ご飯どうする、どうする予定なの？あ、でも冷やし中華とか買ってきてくれてもいいよ。でも中坂はさっきまで、なんかお母さんがなんだっけ、名前忘れたんですけど、なんちゃらってつけようとして、なんてつけようとしたんだっけ、なんだっけなんだっけなんだっけ、指針かよ。いや、もう LINE に返信してるから、ショールームのコメントで。あ、それでいいよ。みゆの名前なんてつけようとしたんだっけ。あ、そう、ゆうり、ゆうりってつけようとしたんだって。でもなんか却下されたんだって。それで、ね、ゆうりは却下されたんだって。でみゆ、じゃあその次にしおんってつけようと思ったんだって。でもしおんはおばあちゃんになった時に恥ずかしいから、でもダメになったんだって。でみゆになりました。お腹にいる頃はポコちゃんと呼ばれていました。中坂です。冷やし中華にマヨネーズはごまだれしか合わないよね。いや、醤油にも合います。でも目はかけないです。ココちゃんじゃなくてポコちゃんです。歩く子供でポコちゃんでした。ポコちゃんです、ポコちゃん。ライブ配信できそうな名前だね。ポコちゃんです。ポコちゃん可愛すぎやろ。昭和初期の頃、あ、ね、でもそうじゃない、なんちゃらこうだけ漢字みたいな、わかる。長さがポコです。ポコになる予定でした。怖い怖い。まさかセンスあるね。でも多分見えて決めたのはお父さんです。
あ、そう、そんな感じ、そんな感じ。名付け親のパパサカ。皆さんは将来子供になんてつけたいですか？あ、もう あの子供がいる方も多分いると思うんですけど。めちゃんがいっちゃかわいいよー。藤屋の子がミルキー売ってます。もういるまあいる方も、ね、多分多いと思うんですけど。子供に赤坂ってつけます。ちょっと名字名字みたいになっちゃうかな。サーヤみたいな漢字一文字がいいかな。あー、でも確かにかっこいいよね。かわいいし。あー、寿司となんだっけ、寿司とうどん、どんくらい入ってるの。みくるちゃんっていい名前ね。いい名前だと思う。初恋の女の子の名前を一人つける人がいるらしい。それはちょっと今の奥さんにが嫌なので少しお寿司のネタはスケロク長いです。大変、大変です。中坂さんは見るだけで18画あるんですけど大変です一人目は男の子でも女の子でも、あ、でも中坂も男の子でも女の子でもいける名前です。考えてるの言わないけど恥ずかしいから。え、でもサーモン入ってんのか。サーモンどっちが食べるの。息子ならジュン、娘ならユリナ。えー、かわいい。北海道の雄大な景色を見ながら見る配信素敵一人だけ味わい方が違うのよね。指針の嵐。ホテルの隠しVIPメニューで食べた炙りトロが天国でした。結婚したくないのに子供の名前考えてるの。いや、こういう名前だったら可愛いなって思っただけで、考え別につけるとは言ってないので。寿司はいなり、エビ、卵。あ、それがいい、それがいい。命名権がない将来子供の名前の候補に身を入れておきます。あ、ね、漢字とかはね。まさかさんラジオで聞いてるのかな。わかんないですけど、おもろい、おもろい。長坂結婚しような。丸解明。もう数えられないほどプロポーズを受けているものでございます。お、10文字以内メンバー限定で可愛いなと思う名前は。可愛いな、うん、SKE だったら SKE だったら、かわいいな、 SKE だったらかわいいな。個人的に好きな名前ですよね。
名前でしょ。 SKE だったら爽やかな。さしすせそ行、あ、待って、 LINE 見てなかった、 LINE 見てなかった、もう一回送って。プロポーズ回数じゃなかった。あ、マリンさん可愛いかも。ヤンニョムチキン食べたい。画数とか気にしますか。ガチで考えるとなったら気にすると思います。マリンさんも可愛いし、サシスセソギョの名前めっちゃ可愛いと思ってて、さやかとかすごい好きですね。ファンやってると女の子の名前に詳しくなる。まあ、どの名前も魅力的で可愛いと思います。SKE にはいないんですけど、あの AKB48 さんに渚さんいるじゃないですか、坂口渚さん、めっちゃ渚って名前可愛いと思うんです、個人的に。女の子が生まれたらニャンニャンミュにします。絶対テストの時名前書く欄に入らないじゃん。エナも可愛い、確かに確かに。渚ってめっちゃ名前可愛くない？エナ何番にもいますか？ NMB さんにも。それはごめんなさい、ちょっと無知で。楓も可愛いよ、もちもち。花の名前とか好きです、さくらとか。タンポポちゃん可愛い、タンポポちゃん。あー、渋谷さん、確かに確かに。渚や、なぐちゃん女の子ならマスナさんじゃないの。いや、おしめの名前は見やつけないですね。みはるも可愛い。ひらがなの名前ってめっちゃ可愛いと思っている。夏木をつけたいけど兄貴が。マジかよ。エリザベスかっこいいですね、なんか。ココナも可愛いですね。そう、ナイアンとかナナミとかめっちゃ可愛いと思う。ひらがなでノンが一番可愛い。やっぱみんな可愛いな。ピオス、ピオスありじゃない？ひらがなでピオス。イコラブなたん、今日も会員会員よ。ピアスって男の子でも女の子でもいけ。
都築リカチュウもあり、リカチュウ懐かしいですね。 SK インフォデートしおりが多いよ。確かに確かに確かに、高田さんとかもいたし、小木曽さんもいたし、井口さんもいたし、青木さんもいるし、スパーガーの新メンバーさんに、竹内七海さんと田中コーナちゃんがいて受けました。すごいすごい。好きなあだ名はどんなの？中坂は中ちゃん結構気に入ってます。中要素が好きです。はい、あ、金子さんもいるか。確かに。おしりんさんがおしりになったのはしおりが受胎したから。知ってます知ってます。あのなんか誰かが旧期か誰かが、あの公演の MC でおしりんさんと MC をしてるときに、なんでおしりんさんはおしりんさんって言うんですかっていう質問に対して、なんか SK は昔しおりさんがいっぱいいて、しおりんが良かったんだけど、しおりんはいたからおしりんになったんだよみたいな話を聞きました。中ちゃんって可愛さとコミカルさが絶妙。にんにん。でもそう考えるとさ、シータンさんだったし、小木曽さんがしおりんさんだったのかな。井口さんは井口さんだったじゃないですか。金子さんは金ちゃんさんだったじゃないですか。しおり要素あんまりないですね。今日かなかちゃん見るとポコちゃんにならないです。大丈夫です。ゆきでみゆちゃん入ってくるかもよ。いや、みゆっていう名前要素ないんだよ私あまり。キャッチフレーズもなんか消えてたし。中ちゃんが歩いてたらポコちゃんと思うようにします。歩いてるからね。同じ木で同じ名前のメンバーがいたのは七期生さんだけだね。なるみ、そっか確かに。頭を両手でボコボコ。元小木曽推しです。小木曽さんはセクシー担当ってイメージ。キャッチフレーズは声が出せるようになるまで復活しない予定です。ゆずきも渋滞が始まってる。ひだこさんとゆずぽさんだけじゃない？あ、そんなことない？ポコポコ。中ちゃん加入前に中ちゃんみゆちゃんがいたら、今頃中ちゃんのニックネームはどうだったのかな。うん、中みゆかな。中坂でもよかった。松井がいるや。確かに名字かぶりしてるわ。一期生さんで月がつく思い。確かに水木、ゆずき、夏木。最近中坂よりミューは増えた気がする。ショールームではね。
48グループはるかが多いよ。でも SKE には熊崎さんしかいなくない？そんなことない？昔からなで終わるメンバーが多い。な、あ、ジュリーな、レナ、マサナみたいな。あ、昔小野さんがいた。確かに。川島さん最初ニックネームが出た時考え中ちゃんかと思った。考え中って書いてあったんですね。あ、ハルタムさん、確かに自分のことを名前呼びするのは自然体で配信できてるからかな。え、そうですよ。中田さんは結構ミューって呼びます、自分のことを。でもやめたいの、早く私呼びにしたい。昨日友人と中ちゃんの生誕祭を拝聴しました。かっこ可愛かったです。ありがとうございます。個人的に DMM で好きなポイントは、あの、闇に息を潜めたーい、はいって回る瞬間が絶対 DMM で引きで映ってることです。消えてしまおう、はい、この悲しみの底へ、記憶は散らばるだけ、輝くことのない星、絶望が。イートローズはニャンニャン呼び。ニャンニャン呼びは、はい。どう見える、ドゥーン。長坂さんはそこがもうバカうまいんですよ。地上のドゥン、悲しみドゥン、空からドゥン、どう見える。皆さんの一人称は何ですか？いや、眉毛なくね？最近 S 公演の中ちゃんの全部見てて、やっと重ねた足跡の瀬戸りの良さに気づき始めます。もうだいぶ4年5年やってますけど、わいわし拙者我々はあたい拙者オイラワイ私俺私です。仕事で使いすぎてうちワイですな。 SNS 限定自分、あ、自分はみたいな。自分この前あるある、私僕。確かに職場とかだと私とか、その取引先とかに私どものみたいな。自分かな、自分はある。イヒ、それはドイツ語ですか？ SNS 限定ならわし、おれし。かっこよすぎかよ。わあ、かわいいかわいい、ちっちゃいあがかわいいね。おいらはおいら、おいらやろう。イヒが強すぎる。みーは、みーはちっちゃい子の長坂ですね。わしも使います。わしはなんか結構みんな使ってるイメージ、わいとかわしとか。みー勝手にグランプリ決めないでもろって。やばい、もうちょっとで7000人です。7000の皆さん、こんにちは。
アイカピョンさんは一時期わし、わしはおいどん、おいどんかわいい、おいどん。ボクちんはおぼっちゃまみたいですね。カンナのでブルドッグ、ブルブルブルドッグ。自分イコールあんたいね、自分どこ出身なんですかみたいな。到達、パチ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 、わてくし、わがはい、猫であるみたいな。7000人達成、イエーイ、パチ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 。いや改めてすごいですね。私何時間ショールームやってんだろう今日。何か見か私かみたいなところあります。1時間半、1時間半しか私してないの、えぶくね。1時間半で私7000人も集客しちゃってる、やばいじゃん、やばいじゃん。炎はめちゃ可愛いと思います。早川先生のモバメはわし、うん、可愛い。ミーはってメールで打つと、あの別の人物出てきちゃうから。青川は全く練習してないです。1,2,3,4,5,6タンタタンタタタタタタタゴーゴーゴー。病院で参加してるの大丈夫。なあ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 。ちょっとしらけすぎちゃってる、あいつらマジで脱力ボーイズ。さあこれから一気に熱くなろう、汗もかいて発散しちゃおうぜ、イイイイ。もうここで弾けるしかないのさ、嫌なことは全部忘れるんだ。優等生なんかじゃありませんけど、楽しけりゃそれでいいんじゃないの。人間の価値なんて偏差値だけじゃ決められないでしょう。へい、大人になんかなりたくないよ、このままがいい。人生は短いんだ、好きにさせろよ。学歴だったり職業だったりどうなっていいよね。みんなと盛り上がれたらそれだけでも幸せさ。今を逃すんじゃね、今をもっと生きるんだ。ルーじゃんじゃかじゃんじゃかじゃんじゃかじゃんじゃんドゥーン。楽しそう。サイ覚えてなかったって言ってたはず。覚えてないし、なんかそのこれはあのジレラさんの卒業コンサートでやったので覚えてます。その曲は他は知らないです。当日リハニージャケン持ってくの、いや分かんないです。青が配信やってましたね去年。アンコールの衣装はどうか、ジーパンがいいな。緑と黄色以外のなピンクがいいです。当時履いてたやつピンクがいい。DMM で見ます。見てください。見てくださいです。かわいくない。僕ドラえもんです。8人はやったことないってあやが言ってた。ないです。みは6人も1回しか出てないんです。はい。はい。
パプー、はじめまして。はじめまして。失礼か、失礼します。お大事にね。有観客になっても青が見たけど振りはちっとも覚えられない、覚えなくていいんだよ。頑張らなくていいんだよ。いくらどんちゃん。はい、パプー、こみちゃん、パマロは無理だ。こみちゃん、こみちゃんどうしたの。マイメロはコウミちゃんが好き。どうかな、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 どうかな。コロミちゃんマイメロなんだけど、クロ、クロ、クロちゃん、クロ、クロ、クロちゃんです。わわわ、東京も暑いけど名古屋も暑いです。名古屋は目のうちは今扇風機が涼しいので結構涼しいです。でも多分外は暑いと思います。親が帰ってくる。ウェーイ。ということで親が帰ってきてしまったので終わりたいと思います。森なので、では終わります。レコミンさん、かわいいかわいい、いいね。ジララランさん、短足シャンシャンさん、ハイビスカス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 。ネコミーさん、いいね。世界さん、尊い推しさん、レインボー焼き鳥さん、短冊シルルルルさん、桃短冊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 、ハイビスカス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 、ダドさん、桃短冊、桃短冊、サーフィンさん、かわいい、シルルルルンさん、かわいい、かわいい、かわいい、サーフィンさん、ハート、ダドさん、桃短冊、桃短冊、風船ママさん、流れ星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 、かわいい、カッパさん、ハイビスカス、ハイビスカス、シュルルルンさん、流れ星、ダダさん、桃短冊、ジララランさん、短冊、シュルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、ブルドックさん、流れ星、シュルルルンさん、流れ星、ブルドックさん、流れ星、店員さん、流れ星、ブルドックさん、流れ星、クロミちゃんさん、ありがとう、店員さん、流れ星、ブルドックさん、流れ星、流れ星、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、ジララランさん、トラララの音符、ダダさん、桃短冊、店員さん、流れ星、ジャララランさん、トラララの音符、店員さん、流れ星、ジャララランさん、トラララの音符、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、ジャララランさん、トラララの、トラララの音符、店員さん、流れ星、スイカさん、トラララの音符、シュルルルルンさん、流れ星、ジャララランさん、トラララの、トラララの音符、店員さん、流れ星、スイカさん、トラララの音符、ジャララランさん、トラララの音符、店員さん、流れ星、ダラランさん、ダラランのオープン、シルルルンさん、流れ星、スイカさん、ダラランの、ダラランのオープン、シルルルンさん、流れ星、流れ星、店員さん、流れ星、スイカさん、ライフ、シルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、スイカさん、ライフ、シルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、変でた、パンダさん、流れ星、スイカさん、ライフ、店員さん、流れ星、シルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、流れ星、シルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、パンダさん、流れ星、店員さん、流れ星、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、流れ星、流れ星、シュルルルルンさん、流れ星、店員さん、流れ星、パンダさん、流れ星、店員さん、流れ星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 、ブーブーさん、流れ星、ありがとうございます。イエーイ。今日たくさん前にいただきますね。ありがとう。家族団らんには勝てん。夜もやりますから、もちもち、そこをなんとか。懐かしい、めっちゃ懐かしい、めっちゃ願いかないそう。今日も今日撮って流星群。ではランキング見ます。今日の中身は73位はデケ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 デーシャーのアバターのさんです。ありがとうございます。
なんか結構みんな中見え73位今日狙ってない？みんな同じらへんにいるの面白い。イエーイ、ありがとうございます。では20位から読みます。いきます。せーの。ブルドッグさん、ハムスターさん、ダダさん、羊さん、いちごさん、大手さん、ピッピー、ふゆっぴさん、ありがとうございます。イエーイ、パチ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 。それではランキング見ます。13位、ふんふんさん、ありがとうございます。松村ブー。12位、あ、間違えちゃった。20位から読みます。読み直します。いきます。せーの。羊さん、ハムスターさん、ブーターさん、大手さん、マツムーラブさん、ピヨピヨさん、ここで一発さん、ありがとうございます。中身の73位も変わった。ふふふさんです、ありがとうございます。レモンのアバターの方ですね、ありがとうございます。では13位から見ます。13位、ふんふんさん、ありがとうございます。バッサーン。12位、ふんふんさん、ありがとうございます。正解は丸い。11位、ふんふんさん、ありがとうございます。ストロベリークマさん。10位、ふんふんさん、ありがとうございます。ピッピーふゆっぴー。9位、ふんふんさん、ありがとうございます。焼き鳥スーパクー。8位、ふんふんさん、ありがとうございます。ウキー。7位、ふんふんさん、ありがとうございます。クキー。6位、ふんふんふんさん、ありがとうございます。元気娘。5位、ふんふんさん、ありがとうございます。花火パチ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 。4位、ふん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 さん、ありがとうございます。スイカパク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 。3位、ふんふんふんさん、ありがとうございます。シュルルルルー。2位、ふんふんふんさん、ありがとうございます。スキーン。そして今日の1位はドゥグドゥグドゥドゥグドゥグドゥドゥグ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 ドゥン。レンさんです。イエーイ。せーの。シャンシャン、ありがとうございます。はい、もう終わっちゃうんですけど、まだやってました。ということでペーブスくん、またペー、今日は、ね、種までごっくんしちゃう気分だったみたいです。ということで7640人の皆さん、配信を見てくださってありがとうございました。イエーイ。コメントしてくださった方、星やギフトを投げてくださった方もありがとうございました。もしよかったらメール、ブログのチェック、大富豪とショールームのフォロー、ツイッターとインスタグラムのフォロー、アメブロのチェックよろしくお願いします。今日の色配信は20時からです。よろしくお願いします。それではまた明日の配信じゃなくて今日の夜の配信で、ね、お会いしましょう。じゃんけんぽん、バイバーイ。今日の合言葉は熱い。バイバイバイバーイ。